PCR っていうのは、ね、アルファベット3文字でね、もう少し難しいけど、これ何かっていうと T 細胞の持ってる受容体のことです。受容体っていうのは何かのものの形を確かめるタンパク質、それを受容体って言います。こう何かにこう触って、そのものの形を確かめる、ね、そんな、働きを持ってるタンパク質、それを受容体って言います、ね、これ受容体、ね、受容体 T 細胞が持ってる受容体、ね、T、ね、セル、ね、そしてレセプター、ね、T 細胞が持ってる受容体を TCR って言います。 MHC っていうのは体のいろんな細胞が持ってる、いろんな細胞ってどんな細胞ですかって言うかもしれないけど、もうほとんど全ての細胞が持ってる、いろんな細胞が持ってる、ね、ほとんど全ての体細胞が持っている手袋のようなものです、これもタンパク質なんだけど、この手袋、MHC っていう手袋もタンパク質でできてるんだけど、こんな感じ、ここに何か掴めるようになってるね。本当に、溝があるんですよ。掴むと、何かを掴むことができる溝があるんですよ。このタンパク質自体に。この手袋を MHC って言います。でね、その溝にね、何か持ってるんですね。ね、普通言っても何か持ってる。ね、これ何持ってるかっていうと、タンパク質断片、ペプチドを持ってるんですよ。タンパク質の断片を持ってるんです。ほとんどはね、自分の中の、ね、自分の細胞の中にあるタンパク質をこう普通は持ってます。それは別に何の、別にそれはいいんですよ。身分証明みたいなもんです。ね、私、こういうもんですっていう身分証明みたいなもんです。それはいいんだけど、たまに外からやってきたバイ菌のタンパク質を持ってるやつもいるの。それはやばいですよ、こんなバイ菌侵入してますよっていうメッセージなんですね。そのメッセージを誰がチェックするのかっていうと、初めにやった T 細胞、ね、それが TCR、 T 細胞のレセプター、受容体でチェックするんですね。んって、君持ってるね、君持ってるのなんかおかしくないって、こいつが T 細胞、ね、T 細胞が、ね、何か形を確かめるタンパク質が受容体なんだよ ね。その T 細胞がその受容体で、ん？君なんか変なの持ってるねって、君 MHC、ね、なんかちょっとおかしいねって、そう思うと T 細胞は、敵、なんかバイ菌が侵入してるんじゃないかな、ね、異物が侵入してるんじゃないかなと思って、その異物をやっつけるシステムをスタートさせていくんですね。こんな風にTCR は、これが TCR、ね、こんな風に TCR と MHC、ね、外からやってきた、見知らぬ、危ないやつを退治するために、働いています、ね、まずはこのしっかり、ね、概念をチェックして、TCR、MHC、ね、自己・非自己の判断のシステムについてしっかりマスターしましょう。